で、オスって分かっちゃるけど、一応ね、オスメス判別はね、していきます。で、さっきと同じように、頭のね、ここを持ちます。ここ持ったらね、抵抗できないんでね。で、ぐっと広げて、うん。これね、オスです。頭をね、しっかり持ってあげると攻撃されません。で、ポンと置く。おぉ。でもね、興奮しろからね、これで噛もうとするからね、ちょっと怖いんですよね。31g。これはオスって分かったので、で、なるべくね、触らない。もうこうしないとね。